ソルトランはノルウェーのヌールラン県にある自治体、町、ベステローデン諸島の一部からなる。行政の中心地はソルトラン町で青く塗られた家が多いことからよく青い町と称される。1841年にハッセルから分離、設立され2000年1月1日にはゴドフィヨルデン地域をドロムス県のクバフィヨルドから編入した。ソルトラン町は ラング島に位置し、ベステローデン地域の商業の中心地になっている。品島とはソルトラン橋でつながっているため、車でのアクセスも可能。ノルウェー沿岸警備隊が北部基地を構えている。もともとは教区だった。この自治体は、この地に最初の教会が建てられた時からあったソルトラン、農場にちなみ名付けられた。はじめの部分は、スボルタという河川の属格で、川の名は、 黒いという意味のスバーターから添加したもの。最後のランドは陸、または農場という意味がある。現在の紋章は1985年3月15日に国王の認可を得た。多くの湖があるベステローデン地域の入り口に位置することから門が描かれている。もっとも1960年代から自治体では同じような紋章が使われ、それには 背景も描かれていた。周りの青色は青い海を意味している。北欧理事会文学賞も受賞した作家のラーシュ、サービュー・クリステンセンは、この地で暮らしたことがある。ありがとうございます。